これはクーラーの室外機カバーへね、これを作っていきます。一応ね、室外機カバーですね。これは一応できました。あとこの色ですね、薄若草色っていうやつですね。これを塗っていきます。またこれは塗れたら完成ですね。
かも。ああ、ついた。うん、できましたね。色やね。チャンネル登録よろしくね。